ギガ連射。さあ、やっていきます。今回は、ブロストのギリギリです。まずは、あらすじから。はい。笑っているのか泣いているのかさっぱりわからない。とにかく走ることが好きな脅威の無表情キャラ、ブロスト。今回は、ガンガン山付近の崖でギリギリ止まるスリルを味わっているぞ。極限まで加速してギリギリ止まるようにしよう。高いところが落ちて、まだ平気なクタータジタからできる遊びなので、現実では絶対に真似しないでね。ということです。わかりやすい説明をありがとう。そして、安全に配慮ありがとう。で、ランキング見てもらいたいんですけども、入ってますね。予行練習じゃないんですけど、撮影失敗とか予行練習失敗とかやってるうちにこんな風に入っちゃって、入っちゃってそのスコア超えられません。うん。これを、この分を動画にしてあげたいんだけど、この時めっちゃエコー入ってんの。このマイクのね、マイクエコー聞かれされるんです、目を。マイクがこういう感じですね。ブレストファイヤーね、エコーを聞かせることはできるんですが、そのエコーのスイッチが入ったまんまで撮っちゃったもんで、お蔵入りです。これと、この得点叩き出した動画はね。ふぅ、やるか。で、このゲーム、わかりやすいです。マウスを長押しすると加速します。そしてもう一回クリック。これだけ。うん。うん、わかりやすいね。長押し。長押し。クリック。これ理想のポイント。947ギリ。これぐらいを2回叩き出す。なせば、2回叩き出せば、10位以内に入れます。今の感じ。ね。ちょっと今分かったかな？一瞬。分かったかも。分かったかも。見ててね。何も分かってね。はい。何も分かってません。じゃあ、ここでランキングを見てみましょう。はい、ポン。ランキング上位の方は、そうですね。まず、両方、1回目と2回目の走り、両方で900以上を叩き出さないと10位には入れません。んで、1位になるためには、1000のスコアを1回目も2回目も出せば、やっと1位に入ることができるということですね。すげえや。まあ、平均してですけども。1位ブックマーク2018。あと15点取ってほしかったね。フェイムロベリー1922点。3位ヒナノナノ。ね。この辺の人たちはもうね、ほんとすごいよ。ほんとすごいよ。で、俺は自分の記録すら抜けずに。これをもう一回。これぐらいをもう一回。これぐらいかな。こういうことなんだよな。攻めると落ちる。守ると点が取れ。守りに入ったら負けだよ。まあ悪くないね。これはいいスコアが出ました。これぐらいを2回叩き出したいんですけどね。守りに入ってるけど攻める気持ちと守る気持ちがこう。アンビバレンツな感情が全然攻めれてない。タイトルに戻ろう。ブロストのギリ、これをラストランにしたい。まあまあですね。812、まあまあですね。でああ、ちょっとダメ。ああ、わかるね。自分の中でこれがダメってのがわかるね。行き過ぎたって。これで、全然攻めれてない。これたとえ1000出しても、自分のスコアすら超えられない。で、もう一つこれ。攻略法かなと思ったけど、攻略法じゃない攻略法があるんです。それは、マウスの長押しをしないとあんまり速く走らないです。ただし、点が低くなります。じゃあこのゆっくり走はいつ使うんだ。これぐらいのスピードで走ります。ただのほぼ滑らないからね。これじゃあ多分ここまで行っても600、700ぐらいですわ。じゃあ結局1に狙えない。やっぱ長押ししなくちゃいけない。長押し、うぃー。だからね、めっちゃ滑るの。
止まるってブレーキかけてからめっちゃ滑るの、早く加速すると。それがね、難しい。これ全然落ちる。落ちない。わかんないなぁ。わかんない。わかんないよ。わかんないよ、このゲーム。どうすればこう得点叩き出せるんだ。よぉ。おぉ。空前絶後のラッキーチャンスが来ている。つるつるつるだ。攻めすぎた。本番に弱えな。俺は本番に弱えな。深夜に何やってるんだ。深夜に何やってるんだ。楽しみすぎじゃないか、深夜。今1時20分。動画上がるの何時だ ?3 時ぐらいか。もう上げたらもう寝るっていう、そういう感じ、そういう次元だよ。うおー、今よかったよー。あとちょっと、あとコンマ何秒、コンマ何秒早くブレーキを。わからんな。加速して山が見切れたらクリックするぐらいの感じかな。火山の山が見切れたら。この山の端が、山の、よし、これどう?何がどうなの?山の端が、裾野が画面から見えなくなったら押す。いや、全然だね。全然何の合図にもなってないね。でまあ、今の感じでもう一回。どうだ?これを2回やっても、まあ、1400か。これどう?1500。ちょっと掴んできたね。火山を目印にする。火山消えてから、ちょっと早いね。あ、でも悪くはないか。もうちょっと火山の裾野が、見えるのが、消え、これぐらい。あ、ダメ。シビアだな。めちゃくちゃシビア。でも、掴んだ。超えれる気がする。人は成長するもの。この火山の橋が、今だ。今です。どうでしょう。火山の橋が、見えなくなってコンマ 0. 何秒みたいな世界ですけど。これでどうでしょう。あ、嘘だ。嘘だ。攻めすぎたか、今の。攻めすぎたか、今のこれ。ここだ。どうでしょう。うおお。震えるな。本番。これはもうラストランにした。ここでどうでしょう。そういうとこ。そういうとこなの。ああ。よし、どうでしょう。だいぶ掴んではいるんだけどな。行き過ぎなの、行き過ぎ。気持ちちょっと長めにとか、そういう部分よ。よし、これです。出る出る出ちゃう。出る出る出ちゃう。わかるんだけどな。わかるんよ。なんか、自分の中でこれダメなのがわかっちゃう。もうクリックする手を押す。指にクリックするだけの力がもう残ってなかった、今の走りは。限界だった。ここ、これいい感じよ。どうでしょう、ほら。ね。よし、これをラストにします。これでラスト。よし、完璧。まあまあまあ、ベストなんだけど。まあベストスコアなんだけど。ラストって言っちゃったしな。どうしよっかな。もう一回やらして。ちょっとだいぶ掴んだんで。この山の橋ね。この山の橋が。なんだあの亀は。そしてスコア伸びてない。ちょっとクリックするまで遅かったか。
レディ入ったらもうすぐ押さなくちゃいけない。ここ。どうでしょう。あ、ダメだ。超えてないか、今の。これじゃあ、ベストスコアに届いてない。あれ？ダメだ。あれ？ダメだ。ここ。誰だ君は。え？最後この得点ボードが消えて観客たちになっていた。がベストは更新したね。10位以内には入れなかったけど、まあいいか。まあいいか。いい、落ち着いたよ。最後変な演出になったけど、まあまあまあ、もうあとこれね、1時間ぐらい続けたら10位以内に入れるかもしれないね。夜の2時ぐらいまでやってた。やれないよ、そんなのは。今日はここまでだ。11位に入っただけでも立派ってことで。11位に入っただけでもね。この上の連中はすごいね。すごいね。900以上普通にバシバシ叩き出して。平均900だもんね、この上の世界はね。一応自分も平均900のラインの上にはいるんだけど。すげえや！クターの世界はすげえや！ってことで、皆さんね、自分の攻略法を編み出してね、少ない画面の中から攻略法を自分で編み出してやってみてください。自分は、この火山の裾野が消えてからコンマ何秒みたいな、そういう風な、やり方で攻略しましたが、しかしここまででした。ぜひ、俺の屍を越えていけ。ということで、また別のクターの実況でお会いしましょう。ほなまた。